日は麻婆もやしを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は麻婆もやしを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、簡単に作れる節約おかずレシピをご紹介していきます。今回のメイン食材はもやしですね。材料もお安く手に入ってとても簡単に作ることができます。作る時間もですね、たった10分で作ることができます。材料も手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに具材などの材料からご紹介します。材料はこちらです。もやし、ニラ、豚ひき肉、無糖ヨーグルト、ごま油。こちらの材料を使っていきます。まずひき肉なんですが、今回は豚ひき肉を使います。こちらはお好みのひき肉を使っていただいて OK です。そして今回のポイントはこちら、ヨーグルトです。このヨーグルトはね、ひき肉に合わせていくんですけれども、ヨーグルトを加えていただくと、ひき肉がふわっとした仕上がりになります。こちらは必ず無糖のヨーグルトを使うようにしてください。では続いて味付けの調味料の材料をご紹介します。材料はこちらです。オイスターソース、お醤油、料理酒、お砂糖、鶏ガラスープの素、豆板醤、おろしニンニク、おろし生姜、片栗粉、そしてお水です。こちらの材料で味付けをしていきます。少しね、調味料が多いんですけれども、どれもね、手軽に揃うもので作っていきたいと思います。オイスターソースと豆板醤もスーパーに売ってるので、ぜひチェックしてみてください。豆板醤の量に関しましては、辛さが変わってくるので、お好みで調整してください。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。では作っていきます。まず最初にですね、味付けの調味料を少し混ぜておきます。ここにオイスターソース、そしてオイスターソースに少しまずお醤油を加えてください。そしてよく混ぜます。オイスターソースはね、ちょっとダマになりやすいので、最初は醤油で溶くようにしてください。そうするとダマになりません。で、またちょっと加えます。こうやって少しずつなじませていきます。加えます。よく混ぜましょう。このようにシャバシャバ状になれば OK です。続いてここに料理酒、そしてお砂糖、鶏ガラスープの素、そして片栗粉を加えます。これをよく混ぜましょう。よく混ざったらここにお水を加えます。そしてよく混ぜます。味付けの調味料のね、準備はこれで OK です。ここにね、先ほどご紹介した豆板醤とおろしニンニク、おろし生姜もあるんですが、こちらをお肉と一緒に炒めるのに使っていきたいと思います。なので残りの調味料はこのように合わせておいてください。続いてニラです。ニラはですね、根元を少し切り落とします。そして半分に切ります。切ったら切り口を合わせて、あとは 3、4 センチ幅に切っていきます。はい、ニラの準備はこれで OK です。こちらのね、ニラの量に関しましてはお好みで変えていただいて OK です。では続いてひき肉です。ひき肉にね、先ほども言ったんですが、今回はね、ヨーグルトを混ぜ合わせていきます。このように炒める前にヨーグルトと混ぜ合わせていただくことで、ひき肉がふっくらとした柔らかい仕上がりになります。じゃあこちらを入れます。酸味とかもね、全然気にならないので、ぜひこちらをやってみてください。そしたらね、これをしっかりとこねていきます。はい、ひき肉の準備はこれで OK です。こちらはですね、もう揉み込んでいただくだけで大丈夫です。それでは炒めていきます。まずフライパンにごま油です。そしたらここに豆板醤、おろしニンニク、そしておろし生姜。まずね、火にかけない状態でこの3つを混ぜます。ごま油ともね、ちょっとなじませましょう。なじませたらもうね、ひき肉を入れてください。まだね、火にかけない状態でこの豆板醤とかおろしニンニクとかおろし生姜と、あとはひき肉をね、こうやって混ぜていきます。というのもですね、チューブ状のおろしニンニクとおろし生姜を使うと結構ね、油跳ねしやすいので、あらかじめね、このようにお肉と混ぜてください。そうするとね、油跳ねしにくくなります。本当にね、結構油跳ねするのでね、注意してください。なので油跳ねが心配な方は生のニンニクと生姜を刻んで入れていただいても OK です。ざっとで OK です。このように混ぜて、そして火にかけます。火加減中火で、あとはね、ひき肉をこうやってね、崩しながら炒めていきます。こうやってね、ポロポロになるように炒めていきましょう。はい、OK です。このようにね、火を通してください。こんな感じでね、ひき肉がふっくらと仕上がってるの分かりますかね。ヨーグルトを混ぜるとね、このようにふっくらとしたひき肉になります。そしたら続いてここにもやしを加えて炒めます。混ぜながらね、炒めていきましょう。
にもやしにね半分ほど火が通ったら、続いてここにニラを入れます。ニラはねちょっとシャキッと感を残すために後から加えていきます。さーっと炒めます。はい、でもこのぐらいで OK。 半分ぐらいねニラにも火が通ったら、こちら作っておいたタレを入れます。入れるときは下に片栗粉が沈殿しているので、混ぜてから加えるようにしてください。回し入れます。はい、そしてとろみがつくまでね炒めていきましょう。火加減は中火で OK です。はい、 OK です。きちんととろみがついて火入れすれば完成です。このようにトロトロで美味しそうに仕上がりました。それではお皿に盛りたいと思います。はい、これで麻婆もやしの完成です。こんな感じに仕上がりました。とろみもついてとても美味しそうに仕上がってます。このようにもやしもシャキシャキで美味しそうに仕上がりました。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。もやしとニラがシャキシャキです。そしてね、ひき肉もふわっと柔らかい仕上がりになってます。もう味付けもバッチリですね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の麻婆もやしのポイントです。まず今回ですね、ひき肉にヨーグルトを加えました。このヨーグルトをひき肉を炒める前によく混ぜていただくと、ひき肉がふわっと柔らかい仕上がりになります。ぜひこちらは入れてみてください。このヨーグルトはですね、必ず無糖ヨーグルトを使用するようにしてください。そしてひき肉を炒める時のポイントです。炒める時は豆板醤、おろしにんにく、おろし生姜、そしてごま油で炒めるんですけれども、このおろしにんにくとおろし生姜が油跳ねしやすくなってます。なので必ずひき肉と混ぜてから加熱するようにしてください。そうすることで油跳ねを防ぐことができます。あとは生のニンニクと生姜を刻んで入れていただいても OK です。そしてひき肉を炒めた後なんですけれども、炒めた後はまず最初にもやしをさっと炒めてください。そして少し火が通ったらニラを加えて、ニラを加えたらもうさっと炒めるくらいで大丈夫です。そうすることで野菜がシャキシャキっとした食感に仕上がります。あとはですね、作っておいたタレを入れていただいて、とろみがつくまでさっと炒めてください。このね、炒める時間が長いとだんだんね、お野菜のシャキシャキ感がなくなってしまいますので、炒めすぎには注意してください。ただし片栗粉も入っていますので、味付けの調味料を加えた後はね、必ず火入れはするようにしてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は麻婆もやしを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。